剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。俺の剣を受けて。もうこれ以上は。よし、これで敵は片付いた。あとは一気にボーゼルを倒す。いよいよなのね。みんな、あと少しだ。気を抜かずに頑張ってくれ。任せとけって。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？ついに闇の城ベルゼリア城の内部に入り込んだエルヴィンたち。そこではボーゼルが多くの魔物たちを率いて待ち受けていた。アルハザードを封印することも叶わないのである。
修行の賜物よな。
たか、光の末裔よ。ボーゼル、アルハザードは封印させてもらうぞ。